キャンプサイトに入るにはまだ時間がありますので、先に河津町の町の中の方に行ってですね、食材を購入しようかなと思います。その過程で河津桜を見るというような形ですね。都内で見る桜はだいぶ白っぽいタイプの桜多いですけども、河津桜ってすごい強いピンクですよね。でこの辺りはですね、柑橘類も良くなってるんですよね。ですのでこの時期に来るとすごい強いピンクとすごい鮮やかな柑橘の色がですね同時に見れるというようなのがこの河津町のこの時期の特徴かなというように思ってます。ちょうど満開の時期でしたかね。これ1週間ずらしちゃうと結構散っちゃうんじゃないかなというようなタイミングですね。この日に無理やり来たというような形になってます。